Thank you.
んだこりゃ。こんなくだらねえガラクタで俺をごまかせるとでも思ってんのか。どうせその辺の遺跡から拾ってきたんだろうが、このパエット様は騙されねえぜ。ゲオルギウスにはもっとすげえもんがあるはずだ。俺が驚くようなものを拾ってくるまで塔の話はできねえな。まだなん…
前侵入者だ。船内に交流しておけ。出航が近い。おい、誰が寝ていいって言った。だから何度も言ってるじゃないか、僕らも襲われたんだ。ふざけるなよ、このハンター崩れが。クレイメンにいくらもらった？エッジ君、君はクレイメンという男をよく知らないようだ。彼は塔の力を使い、再びこの世界を滅ぼそうと考えている男なのだ。旧世紀がそうやって滅びたようにね。かつて一夜にして三つの大陸を焼いたと言われる塔、その力は我々帝国にこそふさわしい。そうは思わんかね、エッジ君。言いたくなければそれでもいいがね。聞く方法はいくらでもある。このまま機関艦隊に引き渡しますか？待て、これを見ろ。これはクレイメンめ、我々が思っている以上に情報を掴んでいるようだ。ではすでに塔へ。だとしてもここで発掘したあれを使えばよい。とにかく陛下への報告を急ごう。は。なんでこんなとこに行って顔だな。少し待てばわかる。時間だ。帝国戦艦ってな、意外と隠れ場所があってな。帝国がヤバいものを発掘したっていうから便乗して見に来たのさ。お前がいるとは思いもしなかったな。立てるか。見かけの割には大丈夫そうだ。行くぞ。行くってどこに？甲板に脱出するんだ。相棒が待ってる。お前のな。早く。Thank you.
来た目的。50年前にここに落ちたドラゴンのナレントですが。話は後だ。帝国戦艦が来るぞ。ドラゴンってやつはその使命を果たすためなら何度でも蘇るって聞いたことがある。もしかするとお前のドラゴンに反応しているのかもしれん。
つの力が帝国に渡ってたらって考えるとゾッとするな。さてと、積もる話もある。どこか近くに降りようぜ。持ってけよ。お、探してたんだぜ。どこにいたんだ。なんだよ。そうか。だけどこんなものはもういいんだ。それより見たぜ、どこで手に入れたんだあいつを。あいつって何。おいおい、とぼけるなよ。見たんだよ、あんたがあれに乗るの。まあ待てよ、そう怖い顔するなって。俺はその辺にいるボンクラどもとは違うんだから。自分の知らないものを否定するってのは最高に愚かな奴のすることだ。神だ悪魔だと怯えたり崇めたりするってのはちっとも論理的じゃない。そうだろ。その点俺は違う。知恵と知識ってやつを持ってるんだ。あんたとドラゴンを見つけたのだって9世紀の道具の使い方を知ってたからさ。こいつを使ってあんたがゲオルギウスでドラゴンに乗ってるところを見たんだ。なあ頼むよ、純粋に学術的興味からあのドラゴンを見せてほしいんだ。分かったよ、そのうちな。それより絶対だぞ。誰だっけ。エッジ。そうだ、絶対だぞエッジ。頼むよ、俺も今すぐなんて無茶は言わん。まあでもできる限り早く頼むぜ。そういや何か頼まれてたよな。
東方。ああ、そうだった。あれはこの町の北東、湖を越えたところにあるはずだ。はず？こいつを使って取ったもんだからな。実際に行ったわけじゃないんだ。その時の記録見てみるか。あれは確かあった。これだ。すごいだろ。この機械も俺が直したんだぜ。こいつはこれを飛ばすことでいながらにして世界のあちこちを見ることができる。俺がいじった中でもとっておきのやつさ。これで終わりだ。恒星生物かなんかに攻撃を受けたんだろうな。ここにはそれっきり近寄ることもできないよ。ここウルって遺跡なんだけど、もともとここの地下から塔に行けるっていうんで調べてたんだ。空中から塔へ行こうとしても変な霧に邪魔されて行けないんだよ。ただ偶然塔が映ってた投資マンを町の人間に自慢してたら、俺が塔のことを知ってるってことになっちゃって、騙すつもりはなかったんだ。いいよ。行くのか？俺は昼間は大抵ここにいる。何かあったらいつでも来てくれ。あ、それから例の約束、忘れんでくれよ。毎度。
プロテクトキー1のキーコードを入力してください。
ロテクトキー2のキーコードを入力してください。
了解。Thank you.
開始。三段砲限界です。再起動を急げ。地下の施設を3つのキーで封印した。施設へ侵入する際には3つのプロテクトキー全てを回収し、封印を解除する。なお、ガーディアン、ユリシンハのコントロールはすでに解除されている。プロテクト解除の際には注意します。